Michelangelo website writes about this, the expulsion of Adam and Eve in Capella Sistine, painted by Michelangelo Buonarroti, like this. The central pillar consists of the tree of life, wound round by a veiny serpent with a woman's head. To the left is another pillar made up of Adam and Eve in a mostly luxuriant setting with Eve holding the apple offered her by the female tempter in the tree. The other branch of this tree extends into an airborne avenging angel with a sword that points to the expelled ugly, veiny, aged figures of Adam and Eve who make up the right-hand column. This side of the scene is desolate. The whole scene is meant to be read from left to right, showing the consequence of Eve eating the apple from the tree of knowledge, leading to Adam and Eve's banishment from the Garden of Eden. ミケランジェロ祭とは、カペラシスティーナのアダムとイブの追放の絵について次のように説明しています。中央の木は生命の木で、女性の頭を持った蛇がそれに絡んでいます。その左側にもう一本の木があり、イブは誘惑しようとする女性によって差し出されたリンゴを手に持っています。空中には剣を持った天使がいて、その天使が年老いてみすぼらしくなったアダムとイブの方向を指し示しています。全体としては左から右へと流れ、知恵の木のリンゴを食べたイブの話からエデンを追われるアダムとイブの話になっています。簡単に言えば、左からアダムとイブ、中央に下半身が蛇の女性、そして右では天使がその結果として年老いたアダムとイブをエデンから追い出している絵だというのです。天使はその剣で方向を示していると。が、本当にそうでしょうか？私、林浩司の解釈は全く違ったものです。広し林、ハママシティ、ジャパン。では、画面を見ながら説明します。アダムとイブの追放の絵ということになります。左からアダム、これは問題ないと思います。その右にいるのがイブということになります。そして、中央の木に絡んでいる人物について、以前はリリトと解釈されていたようですけども、セントジェロームの翻訳したラテン語のバルガータ聖書によるとですね、リリトイコールラミアとなっています。ですから、ここに描かれているのは下半身大蛇の魔女ラミアということになります。そしてその右にいるのがカイン、アダムとイブの子供ということになります。そのカインの妻がアワンということになります。まあ、こういう構成ということになりますが、で、その上に天使がいます。で、この天使が問題です。一般説によるとですね、天使がアダムとイブにですね、剣で方向を指し示して出て行けと言っている様子だというのです。そこで剣をよく見るとですね、剣の先がアダムの首に突き刺さっているように見えます。つまり、この天使はアダムの首に剣を突き刺しているということになりますが、話がおかしくなってきます。そこでこの人物、右の人物をカインと捉えます。その理由はこれから少しずつ話していきたいと思います。つまり、この天使はカインの首に剣を突き刺しているということになります。話を先に進める前に、一つ重要な点について外堀を埋めておかねばなりません。これはレオナルド・
ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母ルーブル版です。この中央の女性に注意してください。この女性、一般にはマリアというふうに説明されていますが、このマリアの体とその背景にある岩が一体化しているのがわかります。明度を上げてみると風合い、色、そして描き方がですね、一致しているのがわかります。つまりここに描かれているマリアなる女性は下半身大蛇のラミアということになります。魔女中の魔女ラミアということになります。そのコンセプトは左下のミケランジェロの描いたアダムとイブの追放の絵の中に描かれている下半身大蛇の人物と一致します。つまりこのような形でダ・ヴィンチなる画家を通して1500年後のイエスは私たちにマリアイコールラミアであることを教えたということになりますが、ラミアというのはマリアという名前から作られたアナグラムであることも忘れてはいけません。わかりやすく言えば、ミケランジェロなる画家が描いたとされるアダムとイブの追放の絵の中の中央に表現されている下半身大蛇の女性はラミアイコールマリアということになります。以前作りました動画をどうかご覧になってください。マリア in Virgin of the Rocks painted by Leonardo da Vinci is Lamia, a child-eating monster. Wikipedia English writes about Lamia as follows. Lamia in ancient Greek mythology was a woman who became a child-eating monster after her children were destroyed by Hera. Hera also afflicted Lamia with sleeplessness, so she would anguish constantly, but Zeus gave her the ability to remove her own eyes. Lamia was also used as a bogey word to frighten and discipline children. Maria in the painting of Virgin of the Rocks is Lamia with a serpent-like body below the waist, and Lamia is an anagram of Maria or vice versa. As you see here now, please notice that Maria has a monster-like lower half body. It is a kind of a tricky art. That is to say that she is half human and half serpent. But the question is this: why did Leonardo da Vinci paint such a painting? Though she looks very beautiful and elegant, she is a monster in this painting, as a matter of fact. But why? Why did Leonardo paint Maria as a monster?The answer seems to be very simple. Leonardo da Vinci was anti-Maria in the Renaissance, or he was anti-Roman Catholicism for some reason. By the way, please have a look at the angel sitting next to Maria. She is a male.As a matter of fact, but it is not a point in this video for today. She or he has three-fingered foot, which indicates that she is also a monster as well. You can recognize three fingers, but another one is a white leaf. It is also a kind of tricky art as well. In this way, Leonardo shows us that Lamia is a child-eating monster and
These two boys in this painting may be her food to eat. Lamia is or was eating human children. In this way, Leonardo or Jesus after 1500 years let us know that these two people are Lamia in one, in which Leonardo teaches us, don't judge people from its appearance, or don't judge God from its appearance. I, Hiroshi Hayashi, understand that this is a message from Leonardo to us humans.つまりこのアダムとイブの追放の絵の中に描かれている中央の下半身大蛇の女性はラミアイコールマリアということになります。そしてそのラミアの天使が剣を持ち右の人物の首に剣を突き刺しています。これがこの絵の基本的な構図ということになります。この赤い丸で囲んだ部分に注意してください。方向を示しているということですけども、果たしてこれが方向を示している剣ということになるのでしょうか。ではどうしてこれがカインであるかということを説明しますが、その前にミケランジェロ自身が大変重要なメッセージを私たちに残しています。ユダヤのゲマトリアについて説明しておきます。言うなれば暗号ということになります。言葉や単語を数字で表します。例えばキリストは77です。聖書のは50となります。そしてカインは27となります。このような形で単語を数字で表すということになります。でもう一度ここを見てください。キリストは77、ビブリカルは50、そしてカインは27となります。キリストは聖書でいうところのカインとなります。この数字をミケランジェロはカッシナの戦いの絵の中に隠し込みました。このカッシナの戦いの絵の中にはその数字が隠し込まれていました。左から775027となります。つまりこのような形でミケランジェロはですね、未来の人間、私たちの人間にメッセージを残したということになります。キリストというのはね、聖書でいうところのカインのことなんだよという意味になります。つまりカインこそが救世主イエス・キリストであったということになります。で、右から二人目がカインということになりますが、なぜカインなのかと疑問に持たれる方も多いと思います。右から二人目はカインです。その証拠がやはりカペラ・システィーナの壁画に残っていました。もう一度注意深く見てください。この人物の顔を注意深く見てください。そして左が最後の審判の壁画ということになります。この壁画の中心部に書かれているのが救世主イエス・キリストということになりますが、拡大して比較してみるとこの両者は違いがないという点で
私林博士は同じ人物イコール救世主イエス・キリストと判断しました。皆さん自身の目でしっかりと確認してください。特にカインイコール救世主の鼻に注意してください。顎の様子も同じです。耳というのは個人差の大きい部位ですけども一致しています。そして髪の毛ですね。多少の年齢差は感じますが、この両者は同じ人物です。そしてカインにはヒゲがありませんでした。弟アベルを殺した罰によって誰にでも分かるように顔を落とされました。つまりヒゲを落とされたと私林博士は判断しています。それがカインにつけられたマークということになりますが、それは今日のポイントではありません。ここで重要なことはカインイコール救世主キリストがマリアのエンジェルによって剣を突き刺されているという点です。なぜこんなことが起きたのでしょうか。それについての動画はこの後につなげておきますが、今一度ここに描かれているのが救世主であることを確認しておいてください。白い四角で囲んだ部分に注意してください。中指と薬指がくっついています。シグラム・マラーノ、つまりマラヌスの手です。隠れユダヤ教徒の言うなればハンドジェスチャーということになります。ミケランジェロはそのハンドジェスチャーを使ってここに描かれているのは神ということを表したということになります。ついでながら右下のアダムの創造という名前がついている絵の中に描かれているアダムはアダムではありません。イエス・キリスト自身ということになります。顔が一致します。まあ、これも今日のポイントではありません。今日のポイントは考えるだけでもそら恐ろしいことということになりますが、中央の木に下半身を絡ませているのは聖母マリア、ラミアということになります。そしてラミアの天使が剣で救世主イエス・キリスト、つまりカインの首に剣を突き刺しているという点です。つまりここにマリアとキリストの底知れぬ、つまりは壮絶な生死をかけた戦いが表現されているということになります。もっと言えばシスティーナ礼拝堂のこのアダムとイブの追放の絵はアダムとイブの追放をテーマにしながら、実はその向こうで壮絶なマリアとイエスの闘争を表現した絵ということになります。まさしくイエスを殺害するマリアの絵ということになります。続く動画の中でさらに詳しく説明します。 Bye for now.
Philip McCourt of National Gallery in London writes about the entombment by Michelangelo Buonarroti in its art journal as follows. The first aspect of the painting that strikes most viewers is the fact that it is unfinished. Large parts of the painting are not just sketchy, but appear to be virtually blank. But this is just the start of the mysteries that surround this work. Where did it come from? Why is it unfinished? Why do some of the people portrayed in it appear so strange? And is it really by Michelangelo? ロンドンナショナルギャラリーのフィリップ・マッコートは、ミケランジェロが描いたとされる埋葬について次のように書いています。この絵画を見て驚くのは、それが未完成の作品であることである。第一に驚くのは、未完成のスケッチが残されているというよりは全くの空白になっている点である。が、それはこの絵の持つ謎の第一歩でしかない。だいたいその絵はどこから出てきたのか、なぜ未完成なのか、またここに描かれている人たちがなぜこうまで奇妙なのか。その前に、これは本当にミケランジェロ自身の作品なのか、などなどと。広志林、浜松シティ、ジャパン。この絵には大変な謎が隠されていました。で、その謎を解く前に一つ解決しておかねばならない問題があります。ミケランジェロ・ブアナルティですけども、そのミケランジェロが描いたとされる作品がこの埋葬と言われている絵です。中央にイエス・キリストらしき人物が表現されています。そしてその周りを何人かの人たちが取り囲んでいます。で、向かって右側、イエスと思われる人物の右側の女性らしき人物に注意してください。この謎を解くためには、つまりこの絵の持つ謎を解くためには、この人物が誰であるかを明確にしておかねばなりません。この人物は誰かということですけども、似たようなポーズの人物を同じくミケランジェロがカッシナの戦いの絵の中に描いています。これがカッシナの戦いと言われている絵ですが、これはカッシナの戦いの絵ではありません。イエスと18人の弟子を描いた絵ですが、それは今日のテーマではありません。このカッシナの戦いの絵の中央やや左寄りに一人の人物が描かれています。この人物と埋葬の絵の中に描かれている人物のポーズが大変よく似ている点に注意してください。少なくとも先ほど言いましたように、イエスと18人の弟子として描かれている人物の中では最もよく似ているということになります。上半身をやや後ろに反らせながら、頭でそのバランスをとっています。で、この人物は誰かということですけども、その謎を解く鍵をアグスティノ・ヴェネチアーノが残してくれました。ほぼ同時代の芸術家ということになります。アグスティノ・ヴェネチアーノは右下のような絵を描き残しています。アグスティノ・ヴェネチアーノの描いた絵の中に同じ人物が表現されています。今赤枠で囲ってみました。
で、この両者を比べてみると全く同じであるということに皆さんはお気づきになると思います。ここが今日の重要なポイントとなりますから、皆さん自身の目でしっかりと確認しておいてください。そしてヴェネチアーノの絵の中には数字が隠し込まれていました。左から1502となります。1502です。この方式はミケランジェロが描いたとされるカッシナの戦いの絵の中に仕込まれた775027と同じ方式ということになります。つまりこのような形で中世の画家たちは自分の絵画の中に暗号を残したということになります。ついでながら775027はユダヤのゲマトリアによって解読すると、キリストは聖書でいうところのカインであるということになりますが、それも今日のポイントではありません。今日のポイントはヴェネチアーノもですね、同じ方式で数字を隠し込んでいたということです。左から1502となります。15、つまり15はイナンナの神聖数、そして20はシャマーシュの神聖数ということになります。ヘブライ語は左右自由に読む習わしになっていました。それはともかくも、この赤枠をつけた人物はイナンナということになります。右の青枠をつけた人物はシャマーシュということになりますが、それも今日のポイントではありません。イナンナに注意してください。話を元に戻します。この立っている人物はイナンナということになります。イナンナです。どうしてこんなところにイナンナが描かれているかという問題が出てきます。なぜこんなところにイナンナが描かれているか、つまり右からですね、イナンナ、イナンナとなると一番左の人物もイナンナとなるわけです。がなぜイナンナなのか、その謎を解く鍵をあのレオナルド・ダ・ヴィンチが残してくれました。ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる東方三博士の礼拝の絵の中にその謎を解く鍵がありました。Jesus Christ, after 1500 years in the Renaissance, left us human beings a very important message
in the painting of the Adoration of Maggie, painted by, under the name of Leonardo da Vinci, that Maria is Inanna, again, Maria is Inanna, and here you see its proof and evidence. You see a secret number of 131 hidden in the painting, a number of 131 which stands for Inanna in Jewish gematria. You see its proof and evidence in this video. 1500年後のイエスはダヴィンチなる人間が書いたと言われている東方三博士の礼拝の絵の中に私たち人間に対して大変重要な伝言を残しました。つまり聖母マリアはイナンナのことであると繰り返します。聖母マリアはイナンナのことであると、その絵の中に131という数字が隠し込まれていました。131はユダヤのゲマトリア、つまり暗号によればイナンナを意味します。それをこの動画の中で皆さんにお見せします。広志林、浜松シティ、ジャパン。聖母マリアはイナンナでした。その証拠が東方三博士の礼拝の絵の中に残っていました。この絵を注意深くご覧ください。この右下の部分です。ここに文字らしきものが書かれています。1500年後のイエスはこのような形で私たちに多くの伝言を残しています。これもその一つです。この文字らしきものを180度回転します。するとそこに131という数字が浮かび上がってきます。131です。独特な1です。131ですね。で、131をユダヤのゲマトリア、つまり暗号によって解読するとイナンナであることがわかります。131イコールイナンナということになります。つまりここに描かれている聖母マリアはイナンナのことであると1500年後のイエスは私たち人間にこのようなメッセージを残してくれました。繰り返します。聖母マリアはイナンナのことでした。またの名をイシター、つまりイナンナ・イシターということになります。マリアイコールイナンナ、つまりこれがルネサンスの時代に現れた1500年後のイエスから私たち人間に対するメッセージということになります。で、結論ということになりますが、この3人はイナンナイコールマリアということになります。マリアです。イナンナイコールマリア、マリアイコールイナンナということになります。となるとミケランジェロが描いたとされる埋葬の絵をどのように解釈したらよいかという問題が最後に残ります。またそれがこの動画の結論ということになります。なぜミケランジェロはこのような絵を描いたかということです。イエスを取り囲む人たちの目は冷たく、そしてどこまでもイエスを蔑んでいるかのように見えます。ミケランジェロ・バヌルティです。埋葬
という題された絵です。そして中央にやや色が変化したイエスが表現され、そして左の女性はそのイエスに向かって指を指しています。これはダヴィンチも同じような手法で描いていますけれども、その指の先にいるのがイエスであることを示すハンドジェスチャーということになります。つまり中央にいるのがイエス、そしてその向かって右側にいるのがマリアということになります。そして大変奇妙なことに、このイエスにはですね、埋葬と言いながら聖痕がどこにも描かれていません。処刑された後のイエスとしては極めて不自然なイエスということになります。頭にも傷はありません。体にも傷がありません。つまりこの絵はですね、未完成の未完の対策というふうにして逃げることによって、さらにその向こうにもっと重大なメッセージが隠されているということになります。イエスは処刑される前にすでにこのような状態であったというふうに解釈するのが自然ということになります。ではその向かって右側にいるマリアはなぜこのような表情をしているかということです。つまりマリアはイエスが処刑される以前にすでにこのようなマリアであったということになります。考えるだに恐ろしいことですけども、イエスの死の背後にはマリアがいたということになるのではないでしょうか。Wikipedia writes that the crucifixion of Jesus occurred in the first century of Judea, most likely between 30 and 33 AD. Jesus' crucifixion is described in the four canonical Gospels, referred to in the New Testament epistles.Attested to by other ancient sources, and is established as a historical event confirmed by non-Christian sources, although there is no consensus among historians on the exact details. But why and by whom was Jesus crucified? He's Son of God, then?Why and by whom? イエスの貼り付けによる処刑は紀元後30年から33年の間、ユダヤ暦1世紀に実際あったと言われています。詳細については諸説がありますが、4つの教会福音書にそのように記録され、キリスト教以外の世界でもその事件は確認されていますが、誰がなぜイエスを処刑したのでしょうか。なぜ神の子であるイエスが処刑されてしまったのでしょうか。その事件の向こうは歴史の
深い闇の中に包み込まれています。広林浜松シティジャパン。前もって話しておきますが、この絵画は右下に未完成の部分があるため、一般には未完の大作と位置づけられていますが、本当にそうでしょうか。またそのように考えてよいのでしょうか。ミケランジェロ・ブアナノティが描いた埋葬という題のついた絵ですが、この絵はどう考えてもおかしいですね。埋葬です。つまり処刑されたイエスが埋葬されるシーンを描いたものだというのです。中央に描かれているのがイエスということになりますが、このイエスにはあるべき聖痕が描かれていません。また体も大変綺麗で、刺し傷のようなものはありません。なぜでしょうか。で、これについて、これはミケランジェロの未完の作品である、まだ完成していない作品であるというような言い方で説明されていますが、本当にそうでしょうか。もう一度この絵をしっかりと見ていただきたいと思います。この絵で最初に気になるのがこの女性ですけども、指で中央の人物を指しています。この手法はダヴィンチが岩窟の聖母でも用いられているものです。右の天使の指先に注意してください。つまりこのような形でこの先にいるのはイエスですよということを示しているということになります。つまり中央に描かれているのはイエス自身ということになります。ここをまず皆さんしっかりと確認しておいてください。となると、これは本当に処刑後のイエスなのかということになりますが、私林浩司は処刑前のイエスと判断しています。またイエスの表情は大変優しく、つまり静かな表情をしています。そしてこのイエスにもひげが表現されています。短い、言うなればちょびひげのようなひげが表現されています。ダヴィンチ、ミケランジェロは処刑されたイエスについてはひげをつけて表現しています。それは今日のポイントではありません。ともかくもこの中央に描かれているのがイエスということになりますが、本当に処刑後のイエスなのかという問題です。が、何よりも気になるのは、処刑後のイエスであるならば、そのイエスを囲む二人の人物の表情がおかしいということです。二人の人物の表情をしっかりとご覧になってください。当然悲しむ、あるいは落胆する、絶望する、そういった雰囲気の場面であるにもかかわらず、二人の人物は大変冷めた顔をしています。しっかりとここを確認してください。大変冷めた顔をしています。繰り返しますが、イエスの顔は大変穏やかで眠っているかのように見えますが、その両側の人物は大変冷めた顔をしているということです。で、その前に一つ外堀を埋めておきます。これもミケランジェロなる画家が描いたとされるシスティーナ礼拝堂の壁画です。で、この壁画で一つ注意していただきたいことはですね、ミケランジェロは生きている人と死んでいる人をですね、肌の色を変化させて表現しているという点です。上はまだ生きている人ですね、下の人は半死、半分死んでいる人ということになります。そして死んだ人はこのような色で表現されています。色によって生きている、死んでいるを表現したということになります。これはシスティーナ礼拝堂の天井が一般にも同じ手法で使われていますから、また皆さん注意してご覧になってください。
で埋葬と題されたミケランジェロの絵に戻ります。この中央のイエスの肌の色に注意してください。健康な白い色ではありません。やや黒ずんでいます。つまりこのような形でミケランジェロはイエスは半死半分死んでいる状態であることを示していると私林博士は判断しました。でこのイエスは本当に処刑後のイエスなのかという疑問に戻ります。ところがですね、同じ構図の絵をあのダ・ヴィンチなる画家が描き残していました。これはルーベンスが模写したと言われているアンギャリの戦いの絵です。で、そのアンギャリの戦いの左下にですね、奇妙な人物が描かれています。で、まずこの絵を簡単に説明しますと、この絵は中央で2つの勢力に分かれています。そして向かって右側に竜が描かれています。竜、つまりサーペント族の象徴です。隠し絵、騙し絵の手法です。注意深くご覧ください。なおこの絵の中には何十という隠し絵が描き込まれていますが、それも今日のポイントではありません。ともかくもこの絵はそういう絵だということですね。その流れの中に左下の人物に注意してください。一見すると兵士のように見えますが、この絵の中には別の顔が表現されていました。左上を注意深くご覧ください。緑色で表現してみました。そうです、ラム族、レプタリアン族の人物が描かれています。その下は日本の法隆寺に所蔵されています侍像と呼ばれている像です。顔が一致します。つまりここに描かれているのはレプタリアンの、人物であるということになります。となると、なぜこんなところにダ・ヴィンチはですね、レプタリアンの人間を描いたかということになります。今ご覧いただいているのがその写真ということになりますが、私林博士が2012年前後に発見したものです。ダ・ヴィンチが知る由もなかった写真ということに、あるいは像ということになります。そしてもう一度この中央の人物を見てください。これも騙し絵です。この人物は頭から血を流していますが、血であると同時に降臨、ハローを表しています。その証拠にこの人物の、左手の甲には聖痕が表現されています。つまり処刑されたイエスということになります。顎の下にはちょびひげのようなものが表現されています。注意深くご覧ください。つまりここに表現されているのは処刑されたイエスということになります。そのイエスを左の人物が冷ややかにどこかニヤニヤと笑いながら見つめているということになります。この構図は先ほどから紹介していますミケランジェロの埋葬の絵の構図と一致しています。イエスと、そしてそれを見つめるレプタリアン族ということになります。手の甲に表現されている聖痕、丸印で示しましたが聖痕に注意してください。で、そのレプタリアン、あるいはラム族の人間と思われる人物は誰かということですけども、その顔とですね、シュメールに残るイナンナ像と比較してみます。左に今ご覧いただいているのが古代シュメールのイナンナ像です。イナンナです。そのイナンナと中央に緑で色付けした、人物の顔と比較してみてください。同じということが皆さんにも分かっていただけると思います。つまりここに表現されているのはイナンナということになるのではないでしょうか。で、その絵の構図と、繰り返しになりますけども、ミケランジェロが描いた埋葬の絵の構図を比較してみてください。中央にイエスが描かれ、それを冷ややかに見ているイナンナ、そしてミケランジェロの絵の方では女性ということになります。
イエスが処刑された後の様子を描いたものであるとするならば、まことにもって不似合いな表情ということになります。もっともここだけでしたら、その左のラム族の人間がイナンナであるとは限らないということになりますが、あのダ・ヴィンチがこんな絵も描き残しています。東方三博士の礼拝と題された絵ですけども、その絵の右上に隠し数字が仕込まれていました、上下反転しますとそこに131という数字が浮かび上がってきます。この数字の書体は、セントジェロームの絵の中に書かれている61という数字と一致します。ともかくも131という数字が浮かび上がってきます。131というのはユダヤのゲマトリアによればイナンナを意味します。つまりここに描かれている中央の人物はマリアイコールイナンナイコールマリアということになります。それをダ・ヴィンチが、東方三博士の礼拝の絵の中で示しました。こうして謎の点と点が線でつながっていきます。もう一度この場面を確認してください。ここが今日のポイントということになります。つまり右の埋葬と題された絵はですね、実は埋葬ではなくて、これから処刑されるイエスを描いたものだということになります。1500年後のイエスは、ダ・ヴィンチ、ミケランジェロなる画家たちを使って自分の思想を私たち未来の人間に残したということになります。そして右の人物の目に注意してください。光のってますか、影の透け方によるものだと思いますけども、目がつり上がっているのがわかります。異様につり上がった目としても表現されているということになります。その左の、レプタリアンの目つきと視線と比較してみてください。まあ、これもある種の騙し絵、隠し絵ということになるのかもしれません。で、結論ということになりますが、イエスを挟んで向かって右側にいるのがマリアということになります。そして左にいるのが、流れからするとバプティストのヨハネということになります。そしてマリアの右横には、マグダラのマリアも表現されています。つまり考えるだに恐ろしいことですけども、イエスの処刑にはマリア、そしてバプティストのヨハネが関与していたということになるのではないでしょうか。しかもそのイエスは処刑前にはすでにこのように半死の状態であったということになります。で、最後にもう一つ謎が残ります。なぜマリアはですね、イエスとこのような関係になったか、あるいはそういう関係であったかということですけども、その謎を解く鍵がこの絵の中にありました。もう一度この絵を注意深くご覧ください。この絵を注意深くご覧ください。中央にいるのがイエスです。そして右にいるのがイナンナ、すなわちマリアということになります。イエスは処刑前にはすでにこのような状態であったということになります。それを1500年後のイエスはミケランジェロなる画家を通して表現したということになりますが、その謎を解くヒントはこの山にありました。この山を注意深くご覧ください。先の尖った奇妙な山です。この山はミトラがかぶるフリギア帽と酷似しています。つまりこのような形でミケランジェロはここに描かれているのはミトラ帽をかぶる
イエス・キリストであると表現したということになります。ミトラ、またの名をカトリック側は悪魔教と位置づけていますが、悪魔の帽子ということになります。それをマリアは許せなかったのではないでしょうか。ということで最後にもう一度マリアの目を見てください。イエスを見下ろす大変冷たい目として表現されています。最後に一言、冒頭で言いましたようにこの絵は未完成の部分があるため、一般には未完の大作と言われていますが、神は未完成の作品など残しません。となるとこの右下の部分はどう理解したらよいかということですけども、これも一種の騙し絵ということになるのではないでしょうか。つまりこの絵を一応未完成の大作としておくことによってですね、なぜ成功がないのか、その一理由付けをしたものと思われます。しかしこれは未完の大作ではありません。この絵自体が完成されているということです。つまりイエスはこのようにして誰かによって殺されたということになります。同じ手法は実はダヴィンチが東方三博士の礼拝、そしてあのセント・ジェロームの絵の中に残しています。一見すると未完成の作品のように見えますが、実は未完成ではなく、その未完成の部分に別のメッセージが隠されているということになります。つまりミケランジェロの埋葬について言えば、未完成に見せかけて実はその向こうに真実を住み隠したということになります。わかりやすく言えば、聖痕などがないことは未完成の絵だからだと表現しながら、実はその向こうでさらに恐ろしい秘密を隠し込んだということになります。 Bye for now.